先日アメリカで行われました世界ジュニアフィギュアスケート選手権大会、平松純子さんの解説でお送りしています。さて今度は男子のシングルに移ります。日本の岡崎誠、総合で12位に入りました。93年の全日本ジュニアのチャンピオンです。最初はやはり大技のルッツから入ってきますね、はい、アクセルもなんとかリズムがつかないで済んだような感じでした。非常に元気に頑張ってますね、あ、ルッツもいいです。岡崎選手は76年生まれの17歳高校生です。私は何といっても世界大会ですからかなり緊張してるでしょうしね、でも初出場なのに、非常によくやってると思いますね。体がちょっと硬いんですね、ですからもう少しこう柔らかさが出るといいんですけれどもね。それとあいいですね、ジャンプにはキレを感じますね、このつま先ですね。私はもうもっと上を狙うためにはもう、フリーレッグつま先の抑えをぜひぜひやってほしいなと思うんですけれども、先をもっとピッと伸ばして、外国のやはりトップクラスの選手はそれがしっかりできているそうですね、ルッツがうまく回りませんでした。サルコーですね、はい、なかなかスピードはあってね、元気はあるんですけれどもね、表情にも少しこう余裕が出てます。12位になりました岡崎誠の演技でした。女子よりも30秒長いんですよね。そうなんですよ、4分ですね、男子の滑走時間、技術点下が芸術点、ご覧のような点数です。